皆さん、こんにちは。私は日本が大好きです。高校生の時から私の希望は日本に留学することでした。大学には無料の日本語教室がありました。ここで勉強したらいつか私の希望が叶えられると思いました。日本語の先生は坂巻久恵さんと坂巻義明さんの日本人ご夫婦でした。お二人ともとても親切で優しい先生でした。日本語の勉強は大変でした。でも先生たちはいつも諦めないで頑張りましょうと言って励ましてくれました。時にはホームパーティーも開いてくれました。本当の家族のように一緒に日本料理を作りました。とても楽しかったです。ある時、女の先生がいつか日本で皆さんに会いたいなと言いました。日本に留学したらそれができると思いました。ところが2年前に男の先生が癌にかかって日本に帰ってしまいました。それでも女の先生はラオスに残って日本語教室を続けてくれました。けれども去年の9月に女の先生も日本に帰ることになりました。帰る前に先生は辞書や教科書を私たちにたくさんくれました。翌日、とうとう女の先生は日本に帰ってしまいました。今度いつ会えるかわかりません。それから間もなくして新しい知らせが届きました。男の先生が亡くなったのです。それを知って私は日本に留学することを諦めました。その代わり私は新しい希望を持ちました。女の先生に会いに日本へ行きたいという希望です。私はこの1ヶ月一生懸命スピーチの練習をしてきました。今日このコンテストに優勝してその希望を叶えたいです。ありがとうございました。